2024年1月3日翔平 TV 前原スポーツさんの毎年恒例となってますが来店イベントを行っていきたいと思います。普段より、お安くなっているのと、私とじゃんけんをして勝つとさらに割引といった、そういうイベントだったり、それでは1月3日、お会いできることを楽しみにしております。それではありがとうございました。はい、どうも翔平 TV でーす。翔平でーす。お願いします。というわけで、はい、ついにやってきてしまいました。12月31日なんてハモってんだよ。絶対言うと思ったから。なんてハモってんだよ。まあ、大晦日ですね、本日は。はい、いやー、もう今年はいろいろありました。そうですね、はい、僕は体調崩した記憶しかないです。まあそうですね、ちょっと俺も体調崩したんですけども、まあなんとか年末元気でいたんで元気か元気でいたんで、ちょっとね、忙しさとかね、いろいろ今年の後半は、結構報告が多かったと思うんですけど、はいはいはい、まああの今年ラガーズを対談したり、はい、新しいチームの報告をさせてもらったり、EBC 野球ですね。そう、EBC 野球を報告させてもらったり、はい、まあ、監督やるということで、うん、多分今までにないんじゃないかなと。そうですね、はい、そして、結婚したという話を、はい、させてもらいました。それが多分皆さんの中の印象深いところなんじゃないかなと思います。全部11月以降だよね。そうですね、はい、まあ、あとはいつもあの取材をさせていただいているあの埼玉のヒートベアーズの、はい、選手2名が、金子選手と、はい、足田選手が、はい、NPB の方に、はい、指名されたということで、はい、本当におめでとうございます。どちらもパ・リーグですからね。そうです。金子選手に関しては地元西武なんで。そうですよ、はい、あの見れるのも僕らが見に行きやすいというか、見れるのも近いんじゃないかなと。そうですね、はい、カーミニークに見に行こうって感じです。そうですね、はい、ええまあ早くあのお二人ともね、育成契約ということで、はい、早くね、こう支配下になっていただいて一軍の地で、ね、プレーをしている姿を、はい、見たいなと思います。もう翔平TV全力で応援してますので、はい、頑張ってください。まあ今年の、まあ、1月から振り返ってみるとですね、1月2人ともね、体調を崩しておりました。そう、ね、ここからスタートでした。そうそう、去年ちょうど流行ってたものがありましたよね。そうですね、去年か、まあ、それに今年か、うん、それにまあ2人とも、はい、あのまあ、ちょっと両辺のが早かったんですけどなってしまいまして、ちょっと迷惑をかけるところがあったと思います。申し訳ございません。はい、そして、ね、メンバーがもう1人いたんですけど、はい、途中から、ね、あの戦線離脱ということで、はい、あのまあ、僕らもともと2人、もともと僕1人でやってた中で、まあ、2人になって、はい、でサポートというか、まあ、あの勉強ということで一緒にやりたいということで、まあ、3人目いたんですけども、はい、まあ、あのもうこのサラリーマンしながらYouTube 活動をやるって、この僕らのルーティーンについていけなくなって、別の方に、別の受け皿の方に、はいはい、まあ、そっちでまあ楽しくやってんじゃないですかね。そうですね、まあ、楽しんでるのであれば、はい、全然いいと思います、はい、でも楽しむだけじゃなくて、まあ、僕らはいろいろ責任も、いろいろやっぱ動画を作るにあたってできると思いますし、はい、まあ、そういうところを学んでほしかったですけど、ちょっとそこは学びきれなかったかなって、まあ、なかなかその実感というか、イメージが湧かなかったのじゃないかなと思いますけど、はい、まあでもやらかしたことも経験ですから、今後の何かになればいいと思いますし、す、まあ両辺は相変わらずいろいろね、はい、あの動画の内容とかミスとかね、これありますし、まあ、もちろん俺もなんかわけわかんないところでやってやることがありますし、はい、みんなやりながらあの経験していくもんなんで、あの次に活かせればいいんじゃないかなと思います、はいはい、まあ、そこからまあ2月3月とあんまり覚えてないですけど平和でしたよね。そう、2月はあのいろんなチーム取材に行かせていただきました、ね、千葉行ったり、そう、千葉行ったり、あの埼玉行ったり、そう、行ったりとかして新しい出会いがあったりとか、まあその時期じゃないと僕らも行けないですからね。そうですね、どのチームも大会始まっちゃったりとかするんで。そうですね、でもおかげさまでなんか聞くことによると、はい、まあその動画効果かもしれないけど、そうじゃないかもしれないけど、結構部員があの入られたと、うん、いう話も聞いてますし、はい、それはもう僕らはやってよかったなと。そうですね、はい、まあ、僕らはもう楽しいですからね。そうですね、若い子と触れ合えるとその分パワーももらえるしっていうのもあるので、まあ今年の年末になりますけど、はい、女子野球の方行かせていただきましたけども、うん、たくさんのね、あの中学生から、まあ、社会人の方までいらっしゃったんですよね、はい、でもなんか良平はあんまりなんかワクワクしてなかった。どこにあのお酒飲めるコーナーがあるかとか、そういうのを探してたような。それやってるのはあのベアーズの取材後だよ。あ、そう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 、ベアーズの取材後はあの県大宮ってどこでお酒売ってるかなってちょっと探してるけど、そういうのばっかで、ほんとエナジーウォーカー買っていただきありがとうございます。いえいえいえまあそこでまあやっぱ女子野球のあのでかい大会じゃないですか、あれって。そうですね、東西
でこう来るみたいな結構大きいし、はい、それ3試合やるし、なんか別で、ね、中学生の選抜と高校生の選抜で試合したり、まあ、あとは体力とかありますよね。そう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 、やっていくと本当楽しかったですし、なんか僕はあまり正直僕のこと知ってる人いないだろうなっていうスタイルで行ったんで、まあ、一からもう自己紹介から行こうと思ったんですけど、知ってる方結構やっぱいらっしゃって、女子野球取材してきた、まあ、積み重ねで、まあ、コツコツやってきた結果、まあね、すごいそれは良かったなと思いますし、はい、僕目当てで来てくれたってちょっとやらせ感ありますけど、あ、本当ですもんね。あ、本当ですね、はい、来てくれましたし、いや、それはもう嬉しかったですね、はい、まさかね、入籍翌日にまあ仕事で女子野球のってみんなびっくりしましたね。普通はそうです。大丈夫なのみたいな。普通だって入籍翌日とかって旅行とか行くもんじゃないのかな。まあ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 、まあ、普通はね。まあそうですね、宇都、うん、宮の方で餃子も食べたし、はい、レモン牛乳も飲んだし、まああとはまあ年間通してやっぱりいろんな方々と触れ合えたのがなんか多かったかなと、はい、まあ僕らは基本的にね、昔はさ、グラウンド取って、まあ、2人とか、まあ、協力者入れて3人とか、はい、でまあ撮影とかしてたけど、たまにね、コラボとみかんくん来てくれたりとかさ、はい、こうなんかあったけど、今年はもうみかんくん来てないかったかな。そうですね。あと、うん、あとまあ女子野球選手とのなんかコラボみたいな形の撮影もなかったし、はい、まあ、その中で何してたかなと思って、やっぱり翔平図の試合が多分すごい多かったかな。今年多かったですね。多かったのは対外試合かな。最初の最後の最後に、まあ、紅白戦しましたけど。2回だけ、なんか春先に1回やったのと、この前のどっちも寒い時期にしかやらないね。そうですね、紅白戦2回と、まあ、あとは全部対外試合やらせていただいて、まあ、本当その、ね、対戦してくれた対戦相手の方も本当にありがとうございました。ありがとうございました。まあまあ来年もね、もうやっていくので、はいはい、やりたいなと思っている方いましたら、気軽に声をかけていただいて、はい、全然ね、一緒にやりたいなと思ってますので、はい、まあ、これは何だろう、僕がやりたいからっていうよりかは、僕と視聴者さんとで一緒に野球できる機会を作ってるっていう感じなので、うん、まあ、来ることによって、まあ、それぞれ の、 視聴者さん同士で交流もできますし、はい、そうですね、なんかいい方向に結構行ってるし、ね、うん、はい、それはもう今年も新しい人が何人か、ね、来てくれて、そこから、ね、レギュラーな、うん、レギュラーメンバーとして、ね、結構来てくれたりしたこともあったし、はい、機会があれば、はい、ぜひぜひ一緒にやっていきましょう、はい、よろしくお願いします。お願いします、はい、今年前原さんとかは2、3回かバーベキューもね。そうなんですよ、バーベキューもゴールデンウィークに行かせていただいて、はい、前原さん の、 ご実家っていうんですかね、まあご自宅、はい、社長さんのご自宅の庭で、はい、バーベキューを呼んでいただいて、はい、行かせていただきました、はい、まあね、しかも前原さんといったら今年ちょっと僕出れなかったですけど、まあ日またいで数日後にね、また1月3日に、初リベントあるので、そうですね、そうですね、まあ、今年で年の僕らのね、指導っていうのが、ね、いつも前原スポーツさんになっているので、そうなんです、そういった点では今年もありがとうございましたと、来年もお願いしますといったことですよね。そうですね、はい、毎年俺ら手ぶらで行くから今年はちょっと考えよう本当なんか毎回でも俺この前ちゃんとお土産持ってた、ね、俺ね、時間がねえなって思った。そう、コロナになって行けなかった時もちゃんと西武デパートでお菓子買ってって、すいませんでしたってやって、素晴らしいやつやな俺がちょっとみっともない、その辺がちょっと迷惑かけたからね。ちょっと俺がちょっとまだ未熟なんで、1月3日、はい、前原スポーツさんでお待ちしてます。はい、我々10時から、18時ぐらいまでだと思うんですけど、そうですね、大体引けの時間まではいるので、いますし、はい、翌日は仕事だよ俺、遅くまで飲み会でも全然 OK です。前原さん神奈川ホテル探しておこうかな。そうですね前原スポーツさんはあれなんですよ、来年で2回目、あ、3回目のイベントなんですけど、はい、その前に毎年1月3日に遊びに行ってたんですよ。そうですね、買い物しに。最初は映画と僕は前原さん、初前原さんは1月3日の映画と一緒に行ったやつですよ、ね、うん、でしょ、はい、その前にもう2年だか3年ぐらいは実は行ってて、うん、向こう図にいる平谷さん、はいはい、と一緒に、まあ、平谷さんも千葉なんで一緒に行ってたんですよ、まあ、千葉のお店を回ろうということで、うん、ララポの横の時はスポーツ行ったりとか、はい、別の大きいさ鎌ヶ谷の方のお店とか行ったりとか、そうですね、はいはい、で前原さんも行ってて、
でもそれ行き出したのってあのアクティブームが発売されたぐらいで、うん、なんか居心地良すぎちゃって気づいたらなんか何時間も入れちゃうじゃないですか、うんうん、居心地いいんですよ。人もあったかいしお店のなんか風景もあったかいし、そう話しやすいしかも、うん、どんだけぶっちゃけたか今まで。マイスポさんのあのね専務天野さんに、まあ、焼肉行った時ありましたけど、はい、めちゃめちゃぶっちゃけちゃってとか結構本当にその前原さんとのこうつながりを大切にしてきたというか、あのもうよくしてくれすぎて、うん、僕らもあの全面協力させてくださいってところでやらせていただいてるので、まだまだ毎年やることもね、はい、また来年再来年とかね先にあるかもしれないですけど、まあ機会があったら1月3日、はい、来てみてはいかがでしょうか。はい、まあ、時間があったら練習とかもしないとマジで僕ら撮影と編集がまあメインじゃないですか、はい、そのせいでやっぱ練習がちょっと足りてない。しかもう体固まりますからね。そう、ちょっと時間がなかなかない中でやってるので練習しないと本当に打てない。この間マジで打てなかったし体回ってもなかったし、はい、あマジで俺撮影ばっかしかしてねえやんって、ちょっとやばいなと思うんで、まあ来年は練習増やして頑張りたいなと思いました、はい。まあ、ロンティーをやりすぎると正直バッティング崩れるんですよ、うん、そこは気をつけないといけないなと思いますし、はい、まあ、今後ともね、また明日から、はい、新年となりますが、よければ温かいコメントや温かい応援の方、はい、よろしくお願いします。お願いします、はい、ちょっと待って、はい、いつまで俺サングラスつけてるの今日タモリさんじゃなくて、はい、それでは、はい、それでは、はい、それでは、別にあいつ階段から降りてこないよ今日タモリのあ、いや間違えてね、今日すっぴんじゃな、すっぴんだからみたいな感じじゃなくて違う、いや誰のがいいか最初ここにかけててやべってここでしまおうと思ったら、いやずっとかけとけっていうか、ああ別にいいんじゃないと思って、室内だし必要ねって、まあね、はいはい、正直俺もね始まってから、うん、僕乱視だから良平がこれサングラスしてるの全然見てなかったここにとりあえずいい、あの何ここの枠にいるからいいやと思ってた、はいはい全然言うの忘れてた、まあ、そんな、まあ、ゆるゆるなお話となりましたが、はい、本当に応援してくださる皆さんには本当に感謝しかありません、はい、まだまだね、あの翔平 TV 頑張っていきますので今後ともよろしくお願いします。お願いします。では、皆さん良いお年をということで、はい、また明日から頑張っていきますので応援の方よろしくお願いします。お願いします。2023年、皆さん本当にありがとうございました。ありがとうございました。ではこの動画終わります、はい、最後ですよ、良いお年を、最後ですよ、最後ですよ、はい、よいお年を。でも変わんねえじゃねえか最後で、はい、最後いい、なんかいいやんなくて大丈夫大丈夫、はい、じゃあそういうことでね、今年も一年ありがとうございました、はい、この動画良ければチャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。よいお年を、ありがとう。はい、どうも良平です。ということで、はい、今モンタナスポーツさんに来ています。今年もありがとうございました。ありがとうございました。ということでね、あの今年1年、モンタナさんにはあの今年もお世話に、なったので、ちょっと最後にねいろいろ聞いていこうかなと、インタビューさせていただければというふうに思います。はい、ということでね、今年まず年始かなは、あの初っ端は僕 の、 あの多大なる迷惑により、オープンが少し遅れたというふうに、聞いたのですが、はい、その説は本当に申し訳ございませんでした。いいね、あの去年のちょうど1年前の、大掃除で僕がコロナ菌を持っていて、大掃除に来たらあの掃除したはずが変なもん移してしまったということで、そこは申し訳ございませんでした。今年なんか変わったことってありました、モンタナさんで。変わったことは特にないですかね一人増えたけど、ああそういうことか、オリスポ君がはいはいはい、はい、入社いたしましたかね。なるほどですね。確かにね、翔平TVのね、動画にもモンタナさんの撮影時に出ていただいたりで、僕らからしてもそういうふうに思いましたね。はい、じゃあ来年のお店としての野望を。そうっすね、野望ね、いいね、野望、野望はない、今まで通り、うん、まあ今まで通りじゃないけど、でもまあもっともっとね、野球やる人を増やしていきたいし、やってる人を応援したいなとは思います。翔平さんが入間市のスポーツ推進審議会に、まあ、入ってますけど、入間市のスポーツショップということで、それについてどう思うかなと、まあスポーツ関連じゃないですか。まあそうっすね、翔平君と、まあ、
協力して、まあ、野球もそうだしね、こう入間市のスポーツをもっとアピールというか盛り上げていきたいなとは思います。最後にちょっと野球関係ない話にはなりますが、はい、とある方が、結婚 しましたのでちょっとまあどう思ったかっていうのと、もし よかったらお祝いのコメントをこちらにいただけないかなと。あ、そうですね。あ、でも確かにですね、うちのお店で一番の今年一番の出来事は翔平くんの結婚かもしれません、まあ、なので、ね、家族ぐらいお付き合いをさせていただいてると思います。まあ、いよいよ結婚したかというところですかね。うちの店の野望としても、まあ、ぜひ翔平くんの結婚生活をバックアップしていきたいなと思いますんで、まあ、末永くお幸せにこのまま入間に貢献してもらえればなと思います。ありがとうございます。はい、じゃあね、今年1年本田さんありがとうございました。来年もたくさん多分動画撮影させていただければと思いますので、引き続きよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、じゃあこれからね、スキーもプラスで忙しくなると思いますが、はい、引き続き一緒に頑張っていきましょう。よろしくお願いします。はい、お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。おじすぽくん、今年一年ありがとうございました。もう回ってるんですか？回ってますよ。ありがとうございました。ね、今年から埼玉入間に来てどうでした？実際どうでした？いろんな意味で、いろんな意味で野球、ショップ、生活、いろんな意味含めて入間実際どうだったかみたいな。入間はそうですね、面白い方がたくさんいらっしゃいますね。やっぱ関西とは違って、はい、まあ、関西ふざけた結構おちゃらけた人がいるんですけど、なかなか入間も優しくて面白い方がたくさんいるなというふうに思いました。来年の野望を聞きましょうか。来年の野望ですか。そうですね、まあ、僕はちょっと独立したいしたくて、野球ショップの修行をさせていただいたんですけど、まあ、今までは SNS 活動でそのグローブの片付けとかしてたんですけど、やっぱモンタナさんに入って、まあ、修理だったり、まあ、接客のいろはを教えていただいたんで、まあ、それを生かして、まあ、もっと良くしていけたらなというふうに思います。 OK です。じゃあね、来年も、引き続き翔平 TV とお付き合いよろしくお願いいたしま す。はい、ありがとうございました。今年も一年ありがとうございました。はい、モンタナスポーツさんの各種リンク概要欄にありますのでチェックよろしくお願いいたします。じゃあね、お二人とも含めてモンタナさん来年よろしくお願いします。ありがとうございました。はい、以上になります。ありがとうございました。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いします。それでは、アンショー！イエーイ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